こんにちは、ウルトラマイクロマニアックスです。今日のチップスは、モード2販売しかされていない新作機、X420 の送信機を、モード1化する改造チップスをお送りします。この新作送信機は、同社 A100 シリーズと見た目そっくりですが、プロトコルが違うようでバインドできません。A100 シリーズや V911S と同じなら、レビエーションファームウェアの送信機が使えたんですが、未知のプロトコルなので、付属送信機を改造して、モード1に固執する、私の中の人を納得させたいと思います。というわけで、映像では、着々と分解、スティックパーツの取り外しが進んでいますが、取り外しで注意するべき点は、防火ボタン付きなので、ハンダ除去の箇所が多いということくらい、いつもの通り、吸い取り線を丁寧に当てながら、ハンダを除去してパーツを取り外しましょう。ちなみに、横方向のポテンショメーターは抜き取る必要がないので、反らせておけば OK。黒く見えるグリス状のものは、吸い取り線のフラックス。取り外したスティックパーツ、左がスロットル用、右がエレベーター用。さて、取り外したスティックパーツを左右入れ替えて取り付けていくわけですが、問題点が一つ。左右のスティックパーツは、それぞれ上下が逆さまになるように取り付けられているため、そのまま交換するだけだと、スロットルとエレベーターの上下も逆になってしまいます。そこで、ポテンショメーターを裏返してバリ付け、回転方向を逆転させる作戦を取ります。まず、ポテンショメーターを外したところにあるスティックの縦軸のコネクションロッドに瞬間接着剤を塗って 2mm 径の熱収縮チューブをかぶせます。熱して縮んだところをスティックと同じ向きに潰し、ポテンショメーターの差し込み口に合うようナイフで成形。そこへ裏返したポテンショメーターを取り付けて瞬間接着剤を塗り、ポテンショメーターのベースが動かないよう、グルーガンで固定。さらに、瞬着を流し込んだ熱収縮チューブの部分にも、グルーガンで蓋をして完成。コツは、スティックパーツとメーターに隙間を作って、スライド抵抗と金属スライダの接触部に、テンションがかかるようにすること。左右のポテンショメーターともに、裏返して取り付けましょう。スティックパーツを装着しますが、ポテンショメーターの足は、跳ね上げて取り付けます。左スロットルだった時に、ポテンショメーターが差し込まれていた基板のスルーホールから、移設した右スティックの、ポテンショメーターの跳ね上げた足に、リード線で接続します。こんな感じで、左右ともに跳ね上げ足に接続。スルーホールにハンダ付けするとき、ハンダを付けすぎると短絡してしまうので、注意しましょう。左右入れ替えたメーターの足を相互に接続するとこんな感じになります。裏面はこんな感じ。トリムボタン入れ替えは行っていませんが、この状態でも操作可能なのでテストしましょう。機種を手で押さえながら離陸ボタンを押し、疑似ホバリング状態で左右スティックの動作テスト。
最後に、ここは説明を省きますが、左右のトリムボタンの配線を入れ替えます。トリムの動作は実際に飛ばしてみないとわからないので、ホバリングさせて確認します。これで思いっきり飛ばせそうですね。